酒造さんでもそういう風に感じでお声掛けするんですか？心の中で心口には出さない声出したら頭おかしいなと思う。
これはね、今までこうガスが溜まってたものっていうのが混ぜるごとに出てくるのと、あとはこう、今はまだ糖分がちょっとあるんで、はい、こういう泡立ちが最初はいい。これが仕込んで数時間するとお米でパンパンになります。はい、あ、すみません。2時間ぐらい経つと、はい、もうなんていうかな、水がない状態、お米でパンパンになって、もう全部お米が吸っちゃうってことね。吸ってしまってね。温度測ります。トミさん、温度測ります。着はどうですか？尺も最後です。私そんな真面目な雰囲気。いや、もう終わったの、お米。まだ、まだ。おいしくなれ。190キロ仕込んだんですか？はい、仕込みました。仕込んだ、はい、回入れさせて、回入れしました。はい、させて。めっちゃしんどかった。めっちゃしんどかったです。楽しいね、こうやってみんなで作るのは。いや、もうなんか雰囲気もすごく楽しそうな感じですよ、ね、写真にも全部それが現れてます。おもろいね。はい、大阪市場さんもいつも何キロぐらいなんですか、お米？うちはね、だいぶ多いね。あ、そうなんですか。はい、1トン仕込みとかするんで。1トン1トン仕込みっていうのは、はい、全部で1トンなんで、はい、まとめっていう、まあ、最後の一番多い仕込みで360キロとか70キロとか、そうなんですか、ぐらいですね。ちなみにそれもやっぱ買い入れするんですか？しますよ。あ、そうですか。僕、蔵へ行くと、はい、親方なんで、はい、うん、お米運ぶだけなんですよ。ああ、うん、それとお米蒸したお米、はい、ここはほら電動ウィンチでウィンチ上げて高冷機も収まるけど、はい、うちはスコップで全部掘るんで。そうなんですか。土掘るみたいにスコップで全部掘って。すごい。そうなんだ。当時の指示がないんで、僕どうすればいいかわからへん。今インタビュー受けてます。実はこっちインタビュー。そうですね。後で混ぜすぎや、僕たちがどうしようかなと思って。混ぜすぎとかあるんですか？ないと思うけどね。ないと思うけど、ね、もう混ざってると思うんやけどね。でも使ってるアイアマっていうのは、はい、お米が溶けやすいんで、はい、ものすごく液体になりやすい。へー、わかりやすく言うと、仕込んだ後は、はい、酒粕が少なくて酒が多く、あ、めっちゃいいじゃないですか。酒蔵にとってはいい。酒蔵にとっては、うん、あ、そうなんですね。はい、この酒米ですか？酒米ですね。その酒米、山田錦がおばあちゃんになるかな、はい、あ、なるほど、はい、お孫さんなんですね。山田錦のお孫さんです。ナタギングチャンネル、今から米洗いを始めていきます。今日の米洗いは、一番端っこ、あ、そこ、うん、そこの左、
何個ってるの？2個。うん。だから1、2、3、4、5、6、7、8、9、10という。時間、そこの準備時間は見てない。あ、私が見る。うん、大丈夫。なんかもう1、全部出てしもたら、あ、OK、OK。もう。いいんすか？うん、いい。さあ水飲むかな。あ、もう水は、あ、あ、抜けてない。そうでしょ。そう。あ、いや、いや、待って待って。バリッ、いや、うん。でも割れてなくて綺麗ね。米。米。うん。一回50キロぐらいだったら、僕これあの手洗いを一回やる。ナダギクチャンネル。仕込み終わりましたね。終わりました。どうでした？飲み朝めの、なんかみんな楽しそうでしたよ、うん、面白かったです。面白かったですか？先輩必死に帰りしてました。はい、美味しくなれ美味しくなれ言いながら格好、はい、が邪魔おじさんですか、ね、酒作ってる職員に見えないんですよ。、ね、ということで、無事に、仕込みが終わって、明日止め仕込みをして、それで三段仕込みと呼ばれる工程が終わります。で、三段仕込みが終わった後に、まあ、大体20日前後ぐらい
発酵期間を経て、お酒を絞るので、まあ、4月の中旬ぐらいには出来上がる予定です。楽しみですね。そうですね。多分忘れてると思いますけど、白麹。はい、白麹、酸っぱかったやつですね。酸っぱかったやつ。あれを明日、留め仕込みで入れますので。あそっか、なるほど。その酸がね、どういう風にお酒に出てくるかっていうのも楽しみですよね。はい、ということで、楽しみがいっぱいのハリマミート酒チームの仕込みの様子を今日はご紹介しました。で、ゴールデンウィーク前にあのハリマミート酒のイベントを開催しようと思ってます。まあ、こういうご時世なので、コロナウイルスの感染状況を見ながらイベントを企画していきたいと思ってますので、また詳細が決まりましたらすぐにこちらの動画でもお知らせいたします。はい、この動画楽しかった方、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。 Facebook、Instagram もやっておりますので、そちらの方もご覧ください。今日もありがとうございました。